皆さんこんにちは、淡井圭介です。本日の2024年、11月18日、9時15分、ウドウタイムズという番組が、テレビ朝日で再び始まりましたけども、昔もありました。で、もともとウドウアナウンサーはウドウ音楽事務所など、そういったところの関係者の人間です。名前を見てみればわかる通りで、もともと日本テレビ放送も株式会社、通称日テレで、そちらの方で、アナウンサーとしてニュースゼロの後、報道番組を行っていましたが、出演している態度は非常に悪かった。私が相当叱らない限り、もしくは、国会議員、もしくは、まあ、法律関係の裁判所関係の上の方の人間からの注意が入らなかったら、態度を改めることがなかった。何が悪かったかと言いますと、フェイクニュースを散々流しておきながら、仕事中にヘラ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 笑いながら仕事をしていた。その時一緒にいたのが桜井翔、途中からは真面目になってます。仕事中になかなか笑わないようになっています。とんでもない侮辱行為です。挑発行為でもあります。民事でも刑事でも違反行為です。で、桜井翔に関しては、彼はもともとその名前は多分偽名だと思われます。もともと政府高官、政務官あたりかな、その前後の人間の、子孫、まあこれもその時その時の状況によって降格昇格いろいろありますんでね、まあ偽名を使ってた人間で、その後、徹子の部屋という番組が昔ありまして、現在も放送していますけども、あれはもう再放送です。で、その時にまあ違う名前で弁護士として出てきています。弁護士になれるようなタイプの人間かっていうと違います。テレビに出てる以上、嘘を言いすぎです。嘘を言って金稼ぎしてた連中です。そのお金の出元は税金もかなり混ざっています。どこの会社も同じです。税金使い倒した者勝ちっていう社会は本当にもうやめなきゃならない。なぜ淡井圭介に叱られて、昔もウドウタイムズという番組がなぜかテレビ朝日で放送されたから、だから淡井圭介はなんでこんな連中呼んできたんだと、これはどういうことだと。巨人からの淡井圭介に対しての償いはされてない。日本テレビ放送も株式会社は読売系列であって、読売新聞社が元で、お互い持ち株会社、かなりの株を。どこのテレビ局も同じです。で、そいつらが役員、平気で嘘言ってた人間が、ふざけんなよ、こんなことでまともな社会作れるわけないやろ。叱る人間が世の中絶対いなきゃ無理なんです。相手が年寄りだろうが何だろうが、役員だから叱られるんです。お前たくさん高級得といて、法律通りに従業員に金払わんと、横領事件かましといて、散々行っておいて、警察官とも組んで、お前らが捕まらんと、淡井圭介をずっと精神病院に入れていた。覚えてるぞ、まだ。テレビ局全員で、淡井圭介のこと、嘘800並び立てて、悪者扱いして、エロ業界側の人間みたいな扱いして、散々そいつらにも狙われて、暴走族関係の連中にも狙われた。これどういうことや、テレビ朝日さん。これぐらいの口調で言わなあかん。それじゃなかったら民法720条正当防衛1102が全く役に立たないことになる。法律として意味のないことになる。違う。世界のルールは法律や。ええか。正当防衛を行うときは必ず相手に抵抗しなきゃならない。抵抗できんかったら自分がやられる。もうこっちはやられた後や。君らからの直接の償いはない。テレビで淡井圭介さんの名前を出して、
こういうふうなことを今までしました。こういうふうな態度で接してました。ヘラヘラヘラ笑ってました。テレビの向こうで青江さんがあれだけ注意していたのにと。それをバカにしてましたと。一応、昨日は野球の試合があったから、アンラッキーモルフェイスさんの、ライブを見に行きまして、その動画を、公開しています。だけども、ホームページは YKS 君に歴の1番から見れるようにしていたんですけども、見れなくなってます。動画ではあるんですよ。公開してるんですよ。ちょっと、アクセスしますね。テレビ局の人間関係、基本的に IT 関係。で、あと、試練っていう人間が、アンラッキーモルフェイスのリーダーということになってるけども、もともと、エロ業界と組んでた人間である。で、淡井圭介からの注意によって、歌詞がまとも側になってる。だからアンラッキーモルフェイスさんに関して、ある程度真面目な内容で、昨日ね、動画撮影して喋ってる内容、これも、1時間ほどの内容だけども、これしっかりと聞いてもらった方がいい。すぐに消して、多分テレビ局の人間は消しよう。本当のこと言われたら困るから。お前もまた廊下歩き寄ったな、誰か。違法行為。それ刑法違反や。電子書類に関しての改ざん、絶対行ったらあかん。で、アンラッキーモルフェイスの、ライブを見に行ったときに、これは考え方が二通りあるんだけども、17時30分、熟女がどうのこうのみたいな内容が書かれた、電話番号付きのものが、メッセージとして僕の携帯電話に送られてきた。淡井圭介はもともと性被害者、男4人組に2008年、有馬警察署のすぐ横のオートバックスの近くのところで殴られて、両顎を割られて、神戸大学附属病院に搬送されて、でそこで強制わいせつやられてる。男は襲われへんって思ってた、大間違い。昔からエロ業界と戦ってるから、そいつらに狙われてる。政府上層部の人間と関わってきたことは一部の人間は知ってる。テレビでもかなり放送していた。知ってる人間は知ってる。世界中の政府上層部の人間も淡井圭介のことを知ってる。淡井圭介の意見を受け入れてまとも側の人間は稼働している。動いている。だから2035年にはガソリン車の生産停止。能登半島の地震に関しては、新潟県で日本で一番石油の採掘量が多い県です。そこで石油を長年採掘しているから、50年以上前から震度6の地震発生しています。2006年か7年にもあったでしょう。輸送はいろんなところに広がってるんです。左右から奥に。能登半島の沖合のところ、ああいったところもしくは内部のところまで、ごっそり石油が抜かれて空洞化が出来上がって、地面がガタンと海底に沈んで、それが斜めに入り込んで、陸地の方に入り込んでるから陸地が隆起したんです。こんなに簡単な説明が地震学者の大学の教授ができない。大学行ったものの人間の負け、税金の使い込み、正しい知識なんか全然教えてない。ほぼない。エネルギーの残存量問題をもとにして考えると、大学で教えてることはエネルギーの消費を加速させることであって、人を自然災害に見せかけて殺す側の人間が増える。スポーツに関しても同じ。あなたスポーツしますか、それとも人殺しますか。スポーツしながら人殺しますかっていうこと。エネルギーの消費が大きすぎる。だから消去原理がある。再三の合わんこと最初からするな。東京オリンピック、ふざけんなよ。議員が全部金払え。あとスポーツ関係者や。あと淡井圭介の頭を使って勝たせてもらってきた人間、金メダル取った人間、早く金払え。裁判所でも、文章は命令口調や。被害者側の方が上や。なんで被害者側が頭下げて何々してくださいって言わなきゃならんねん。アホかお前らは。そんなことしよったら
世間の人間勘違いするわ。どちらの人間は上か分からんようになるから。世界中の政府上層部を動かしてきたのは淡井圭介であって他の人間じゃない。それは良い内容であったからよ。良い内容を考えられる人間ほとんどいなかったからよ、政治家に。なぜなら第一次世界大戦も第二次世界大戦も行政の人間は行ってるからよ。その政府の上層部の人間の末裔や関係者がテレビにも出てるし、その後ずっと政府上層部になってる、総理とかに。安倍さんも本当はそうや。岸信介っていう元総理がいるけども、安倍晋三さんのおじいさん、安倍さんと淡井圭介が仲が良かった。安倍さんは僕の件で、ものすごく被害を被ってることについて涙流しながら、助けたいに決まってるじゃないですかって言ってくれてる。子供の頃から知ってるんですよ、と。だけど上層部でどういうふうな話し合いがあったのかわからん。淡井圭介が精神病院にいられているときに、総理の一声で、いつでも出せる。精神病院から。絡んできたのは大多数の人間。数は1年間で、1万人近くや。一時期2010年から、2020年ぐらいまで、ずっとその状態。ここ最近で、やっと数が減ってる状態。ここ2年ぐらいの間。それでも1日で、絡んでくる人間が一人もいない日、まずない。それも大体相手は複数や。一人で絡んでくる人間、ようおらへん。こっちもある程度体鍛えと。で、ウド音楽堂、ウドタイムズを、なぜ起用した？テレビ朝日で。テレビ朝日相手に訴訟したからか。そこも会長。早川さんっていう人、もともと淡井圭介と会った人間や。で、なんで潔が悪いねん。なんで金払わへんねん。法制か法学部やろ、出身。法律関係ほどダーティーなことを行ってる人間はたくさん存在する。残念ながらこれがこの世の中の現実や。自分たちのことは正さない。なかなか。支払いも拒む。で、自分たちだけ高級得て、高級車乗り回りして、エネルギー消費させて、もともとこちらも阪神淡路大震災の被災者や家屋全壊の、神戸市兵庫区東山町4丁目16-18東山工房604の生まれや。な、敬語使わんかっただけで、右目、最初は二重だったけど一重になるようだろう。法の悪用や、それが。右目取りよう人間が。まぶたのところな。眼球とちゃうぞ。目取るっていう話で本当に眼球取ろうとしてくる人間おるから。目の眼球が痛くなるかわかるから。神がかり的な力の世界や。もしかしたらアンラッキーモルフェスというバンドも淡井圭介を騙してる側の人間かもしれん。しかも結婚話込みでな。そういう人間はテレビ局も山ほど存在する。この間、土曜日、この間の土曜日かな。その前の日の、前の週の土曜日かな。土曜は何するっていう番組がありますけども、宇賀なつみが若い頃の映像、昔の映像だと思うんだけども、それか若返ってる時の顔の映像、その時の言ってる言葉が、淡井圭介に向かって、遥か隠したの宇賀なつみが、遥か年上の、世界中の政府上層部に話し通せる淡井圭介に対して、敬語なしで、笑いながら、そのまま行け。で、こちら心の声で、その前に伝えていたのが、みんな淡井圭介を利用してるだけだったって。アナウンサーから何から何しようも、そうや。音楽業界の人間もな。なぜグレイの皆さんとか、ビーズの皆さんは、淡井圭介が、エロ歌詞書くなっていうことを芸能界に広めて、この世の中まともになってきてるっていうことを、なぜ伝えてくれへんの？で、それをなぜ、ミュージックステーションとかで放送せへんねん。たぶん、あいつももともとエロ業界や。本名森田や。
で、ジャニーズの中に森田っていうやついたやろ。V6 か何か忘れたけども。で、その男もそこの春山整骨院に来てた。で、彼は英語を扱えたのか何か、何なのか知らないけども、ジョニー・デップとしてアメリカでハリウッドに出ていた。メイク落とした時の顔をよく見たらわかる。もともとそういう話は2002年サンパレスロッコでされと。流刑や。法律であんねん。刑法で。刑法じゃない。まあまあ、警察関係の、法律なんだけども、ミニスト処方を見てもらったらわかる。民間人が訴えても、最終的に刑法使える。最後の方まで読んでみたらわかる。そうじゃなかったら平等性なんかなくなるから。もともと政府の方がダーティーなことしと。コロナウイルスを作った犯人、未だにテレビで放送せんやろ。多分政府と組んでる連中や。全員が組んでるとは言わん。ほとんどの人間は寝耳に水や。国会議員とか地方議員の仲間な。だけども、どっかの国の、どっかの組織の国と深く癒着してる、議員を送り込んでる組織の人間が暴走しと。あれは生物兵器や。第1条から5条までの違反。抵抗力のない老人をさっさと殺して、人減らしを行って、エネルギーの消費を少しでも小さくする。むちゃくちゃな考え方や。ヒトラーと同じや。なぜそいつらを。本当は電波使ってコンピューター使ったらわかるのに。警察官だってもともとそれで人を捜索しと。末端の警察官の人とか、その辺のところ。電波でなぜ犯人を探そうとしない。ブロックかけられてる。相手がわからんっていうことになってる。だったらそれだったら政府上層部の人間や。そういうことをなぜテレビで放送せへんねん。ウドタイムズ、半年以内になくせ。政治倫理審査委員会、そこでもその話せ。仕事ができたかできなかったや。できなかったかや。で、その早川と組んでたのが隣の209号室にいた奥だよ。昨日もワールドベースボールクラシックじゃない、プレミア10に邪魔されたよ。で、日本のベンチ見てみると、ヘラヘラヘラで笑ってる奴らが存在する。神がかり的な力がスポーツの世界にも必ず存在していて、一般の社会にも必ず浸透している。電波っていうものが往来している限り、コンピューターも認識してる、もう覚えてる。スーパーコンピューターとか、神がかり的な力、人間を使った神がかり的な力を全て使える。そのとんでもない社会の中で、はっきりと分かっていることがある、スポーツの勝ち負けで。試合中にヘラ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 笑ってるやつ、ちょっとでも笑ってる人間、ピッチャーだったら良いピッチングできない。ベンチで笑ってる人間、たくさんいたら、その試合、勝つん、まず不可能。せっかくリードした得点、全部無駄になる。昨日の試合、淡いケースがテレビに向かって撮影しながら本当のことを言い始めて、まあ6対6にされたけども、それで、勝ち越してる。嘘が多すぎる。井端監督、淡いケースより確か1歳年上だったと思うけども、本当の年齢はわからない。もうその業界も、全員が全員本当のこと言ってるかどうかわからないから。日本代表の今まで淡井圭介が、淡井圭介の頭の中を使って日本代表戦は勝ってる。全く使ってない試合なんかない。アンラッキーモルフェイスの試合を見に行ってるとき、佐伯投手が投げていましたけども、阪神タイガースのもの。神戸市の高校出身。甲子園には出てないけども、身長も高くて、速いボールを投げれると。コントロールもいいと。マウンドの立ち振る舞いもいいと。あ、それだったら大丈夫だと。いうことでプロに入ってる。昨日の試合で言うとキューバのモリネロっていう選手が言いましたけども、彼は日本でも投げてるみたいだけども、
マウンドで笑ってたでしょ。打たれてる。コントロールめちゃくちゃ悪くなってる。真面目に仕事に取り組まない人間。あんなものや。一般の社会でも同じ。仕事場でヘラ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 笑ってる人間。全然大して仕事できてない。自分で仕事できるつもりになってるだけ。ただただ高齢者になって、年下の人間、雇って、自分の方が偉いと勘違いしてる連中。いらんよ。税金の無駄遣いよ。仕事素早く、正確に行動できないんだったら、いらん。足手まといや。それが世代交代や。なんでそいつらの方が高級やねん。で、途中でから昭和63年に人材派遣業法を作って、コロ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 人入れ替えて、そこから就職したら、そこの就職雇ったところ、雇用助成金で100万以上入る。で、これもその年その年によって金額変わってるから。で、まあ、政府はコロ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 書類変えすぎ。で、最低賃金を上げるために、各会社最大600万円の支給。まあ、他にも税金の、流れっていうものは会社にあります。他の助成金とかいっぱいありますから。やりすぎ。政府と深く癒着して金使い込んだもの勝ちになってる。で、どれだけ、テレビ局の人間が根性悪くて金の亡者で平気で悪いことして金稼ぎしていたかって言ったら、東京タワーのか、別物でもう10年以上前に、もう一つの大きなタワー作ったでしょ。電波塔。あれいらないんです。僕はシャープエンジニアリングでも働いていたからわかるんですけども、受信力と発信力の問題なんですよ。電波を送る情報量が多いんだったら発信力を上げたらいい。受信力というものは基本的に読み込み速度です。それを交換するだけ。何のために鋼鉄製で東京タワー作ったのかわからない。何百年も使えるためや。で、周りにいらない余計なコンクリートをほとんど使ってないでしょ。コンクリートを周りに取り付けることによって、自重が重たくなって地震が来た時に金属疲労のダメージが大きくなって金属でも折れてしまうからなんです。だから地震に関しては YKS が散々正しい知識を伝えたのに、覚えられない人間がいっぱいいます。重要なことをいろいろ、要点をかいつまんで、言わなかったら、アナウンサーといえども、扱ってる情報が多すぎると、自分でも何が何やらわけわかんなくなるんです。総理も同じですよ。してることは人間がしてることですから。だからテレビに向かっての、心の声だとか、電波というか、そういったものの受け答えに関しても、岸田さんとも代弁してましたけども、例えば、補欠選挙の時と総選挙の時と、もう話もね、こっちも聞いていて分からなくなってくるから、略を使い始めるから、テレビ出演者が。自分が分かってることを相手に正確に伝えようと思ったら、正確に言わなきゃならない。だけどそれができてない連中が多すぎます。テレビ出てる人間のアナウンサーにね。仕事がいい加減だから。フェイクニュース読み始めて、それでも捕まってないから、横領事件としてね。開き直りよう。はい、これでもう一回、ホームページ甘いケースくんに利益の一番からアクセスできるようにしましたよ。まあけど、一応、まあ警察官の人に、昨日、その、17時30分に、L 業界からと思われる人間の電話番号、熟女がどうのこうのみたいな内容のもの、メッセージと送られてきたので、それが、
アンラッキーモルフェスの関係者の中のものなのかどうか、これは分からない。これは土曜日に粟井圭介がライブを見に行って、その日送られてきています。で、そのようなものはまず送られてきません。で、もともとそこも構成してる方、僕は言ってね、昔エロ歌詞が混ざっていたから、それやめろって言って、ええ加減せんかったら、口座を押さえるぞと、裁判所で。放送界の人間に動いてもらって、放送っていうのはテレビ局のことじゃない、法律業界。まあ、リーダーが試練っていうものなんだけども、プログラミングも担当してると。だから、パソコンとかも扱える人間だとは思うんだけども、彼にね、試練くん、こんな歌詞書いてたらダメだよと。もう映画演せんかったらテレビ出さへんよと。まあ、最初はちょっと厳しい言い方をして、で、態度見て、ちゃんと反省して、今度からそういう歌詞書きませんと。ちゃんとした歌詞書きますと。まあそういうふうな内容だったからね。その M レボリューションだとか、アマリリスっていう、ハイレベルな曲に、繋がっています。仕事中に真面目に働かない人間に良いものなんか作れない。決するのは絶対クオリティでなければならない。マーケティング力も確かに、左右するんですけども、お客様の確保とかね、販売力だとか。だけども、マーケティング力だけでの売り上げは僕は認めていない。そこは実力じゃないから。ただ、アンラッキーモルフェイスさんに関して、まあ、一応警察に言いに行ったのはね、まあ、あの辺におるらしいとか言って、ライブが終わった後、中身の入ったペットボトルをね、投げつけてたんですよ。まあ、方向性に関しては、僕への方向性の場所なんだけども、それか、まあ、その中に、そういうような、色業界の人間が混ざってた可能性があると。まあ、この二パターンがあります。まあ、基本的にアンラッキーモルフェイスのそのギターの彼も昔フルーツラーパークに来た方だし、で、あと、まあ髪の毛に関してもちょっとだけ染めてる部分があったのは気に入らなかったんだけども、それ自体で挑発行為だから、民法でも刑法でも違反だから、喧嘩売ってる。シネン君も同じ。髪の毛染めてるから。海洋基本法違反だけじゃなくて挑発行為も含まれるから、そこまですると。昔から義務教育で習っと、全員。髪の毛染めたらダメだよって、海洋基本違反。河川海を怪我してはならない。ちゃんと読んでみ。1ページぐらいや。いくらなんでもそれぐらい覚えれる。で、それが実行できるかどうかは見とんねん。こちらは。あと、復帰。復帰さんに関しては、まあ本名を名乗ってないところを見ると髪の毛金髪に染めてるし最悪まだエロ業界がそれやったらテレビ出されへん無理やわもともとそこのバンドっていうのは同人誌と何か組んでいて曲を作っていたっていうまあ問題ありだから歌詞にエロワードが入ってたそれ言い始めたら、グレイもそうだし、グレイの、テルさんとかも、昔、僕と一緒に働いて、神戸市立ホテルフルーツラーパークのバーベキューコーナーとかでね。で、その時に、しっかりとそういうところ、エロ歌詞を書かないっていうことでね、話決着ついてます。まあ、黒嫁の人たちもそうですし、らしいの人たちもそうですし、昨日は野球の試合で、日本代表の試合で、もう我慢の限界が来て、テレビに向かって、だいぶ叱り通してたんですけども、こちらはこれだけね、頭の中の供給っていうもの、置かなくて、
それも結構な量です。まあ、アンラッキーモルフェイスさんのライブ中にも頭の中、僕はだいぶ取られてます、自動でね。それで佐伯投手、素晴らしいピッチング、完全に0点で抑え込んでいます。で、近くにいた、お客さんの中でも頭の中取られていた人たちいます。で、その状態で、その、まあ、女性の人だったと思うんですけども、こんなことやっとられへんわとか、こんなにたくさん無理やわというようなことを言っていました。だけどもそれが僕の日常なんですよ。そしてエネルギーの残存量問題があるから、商業原理的にも見合わないオリンピックに関してもう候補地、誰が手を挙げたらそこの国の社長だろうが何だろうが全部捕まえるよと。三振と以内の請求、お前らに全金額払わせるからなと。会社の金ふざけんなよと。真面目に現場で末端で働いている人間になぜ退職金とかボーナスちゃんと払ってへんねんと。僕の人生はそうでした。厚生年金にも入れてもらえない。案外入れてくれたのは大阪ヒルトンだけ、外資系だけども、そこも法定通りの支払いはされてない。祝日法があるから、日曜祝日、あと行政が土曜日を休みにしている以上、土日祝日は割増賃金がつくんです。神戸市立ホテルフルーツやパークの2007年から8年に勤務したときに、そこで土日祝日の割増賃金に関しては裁判所で勝っています。形は棄却として書類は出てきますけども、裁判所の裁判官が証人になって法廷でね、その時の社長、代表取締役は三木さんだったかな。で、まあ、藤田課長という人は出てきています。まあ、もともと建築業界の人間で、フルツラパークのその建設、まあ、すぐそこの藤田建設さんだと思うんですけども、まあ、その作ったことによって、責任問題等によって、フルツラパークのね、まあ、課長を、まあ、一時的にしていたと思われます。まあ、その人もね、本当は子供の頃、僕の家、訪ねに来てるんですよ。で、まあ、野球の話に戻りますけども、ベンチでね、ヘラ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 笑ってると、選手が。すぐに気抜く。途中で、点数が詰められたから、再度引き離して、4対1、5対1かな。もうその点数差開いたらすぐに切り抜きよ。現場でいる以上、同じ日本代表の選手なんだから気張っておかないと。自分の中、自分から頭の中供給してあげないと、選手に。ヘラヘラヘラ笑ってる人間いたら、そいつらが見てる以上繋がるから。マウンドに立てるピッチャーからしたら、えらい足でまといよ。昨日横山投手が確か打たれてましたけど、打たれてたかな、なかなか、ストライクは入らなかったのかな。あれはベンチでヘラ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 笑ってる人間が原因であって、得点もそれで同点されてる。多すぎる笑ってる人間が。相手チームもそうだけども、みんなの税金とかを大量に使い込んで、世界中のスタジアムっていうものは建設されています。サッカー界なんていうものは、編成は最初から最後まで不可能なんです。誰か終わりって言ったけども、終わりじゃない、本当の話をしてる。裁判所では真実は全てや。お前らは法律じゃない。文章に記載されてる法律が法律や。その内容に沿って従え。採算性が合わないのはバスケットボール界も同じや。アメリカのバスケットボール業界、あんなところも大した売り上げなんかないよ。これは本当や。会社行ったら分かる、チーム。小さな建物ね。経費考えたら分かる。アメリカの国土面積見たら分かる。日本よりももっと広い。めちゃくちゃ広い。
何倍もある。そんな距離しょっちゅう往復したり北行ったり南行ったりしてもないぞ。飛行機代だけで一体どれぐらいかかるか、宿泊費用と。で、会社がスポンサーになってるでしょ。現場で一般的に働いている人たちが人材派遣会社に回されて、で、雇用調整で仕事削られて、で、年金もしっかりかけてなかったら最終的に最後生活保護になるんですよ。じゃあ今まで厚生年金とか入ってたら一体何だったんだろうって。そうなるんです。なんだ、自分たちはずっと保障される側の人間だったのかと。こういうことになるんです。そういう話をテレビで全然しない。なぜなら自分たちが捕食側だったから。なぜ読売ジャイアンツ関係の日テレ関係の人間をテレビ朝日に持ち込んできたんや。淡井圭介が提示している合併はテレビ朝日とフジテレビや。TBS と日本テレビ放送の株式会社。これは会社の規模を見てる。新聞の購買数は読売新聞が一番日本で多い。圧倒的に多い。人口密集地帯である関東で主に購入者がいるから。片山毎日新聞に関しては発行部数、まあテレビ朝日やフジテレビは産経新聞なんですけども、もうそんなに大き、そんなに大した、量じゃありません。特に現在。まあ、それが電子書籍、書籍でもいいと思う言い方。まあ、電子新聞というような形で、売り上げを上げることによって、販売の形態の仕方が、変わってきています。ただしそこにも嘘が混ざっています。だから、何でも前に、フェイクニュース混ざりだっていうことに気がついたときに、本当は20歳ぐらいの頃僕教えてもらってたんですけども、ずっとやっぱり毎日毎日テレビのニュースを監視してるわけにはいかない自分の仕事がありましたから。追いつかない。本当に。で、対応が。で、そんなことは会社法によって会社の責任であるから、新聞社にもテレビ出演者にもその責任があって、そこの、ニュースに出ている以上、その者たちに責任があります。まず第一的にね。だから現場の人間が雇用調整とかでね、満足に退職金とかも払ってもらえなくて、土日祝日の割増賃金とかも払ってもらえなくて、法律でちゃんと払わなきゃならないんですよ。8時間超えての1日の労働時間、割増賃金、長時間労働、それも払ってくれてない。神戸市立ホテルフーツラーパークからして、こんなむちゃくちゃな世の中無理ですよ。だって株式会社神戸ワイン、現在名称神戸ワイナリー、社長は財団法人みのりの校舎の理事ですもん。行政側の人間です。財団法人みのりの校舎は、例えば、建設局だとか、いろんな人間が理事になってます。その者たちが自分たちの給与から、フルーツアパークの建設費用の借金を返済しなきゃならないんです。それを決めたもともと議員の一族とかはね、一般社団法人に関する法律を見てもらったら分かります。一般社団法人に関する法律の中に議員のことも書かれてますから、それを決めて無駄な支出をした議員たちにも責任を持たなきゃならないっていうことになってるんですよ。あれ建てるのに一体いくらかかったと思います？神戸市立ホテルフルーツアパーク、議員が300億円以内に作れって指示を出して、299億数千万円使い込んで作ったのが神戸市ホテルフルーツアパーク。最初から返済不能。そんな金額返済できない。固定資産税だけで1億円ぐらいかかります。法人税は 23.1% です。
全売上の 23.1% 持っていかれるんです、法人税で。それプラス固定資産税1億円ですよ。あんな広い設備のところをエアコン使用してる電気代だけでどれぐらいかかると思います？水道料金とか。で、なぜそれが出来上がったかって言ったら、皆さんご存知の通り、バブル崩壊は1990年にあって、それまでお金の回し合い、とにかく国が金じゃんじゃん使う。で、身勝手に消費税上げる。何をアホなことしとんねんと。議員がしてきたやろと。お前らだけ払っとかんかいと。安倍さんとは仲良かったですけども、だけどもね、第二次世界大戦を行った東条英機、当時の総理、東京裁判で裁かれてましたけども、その男も死んだことになっただけで、生きてる、当時、もう今は生きてないでしょうけども、当時、死刑になってない可能性がある。その映像見ましたから。アメリカ兵からの血をね、輸血みたいな形で血を抜き取って、それをね、こうなんか、こう、巻いてるというか、東条英機に。で、その東条英機と一緒に仲良く喋っていたのが、安倍晋三さんのおじいさんの岸信介っていう人。その男もその総理になってる。ずっと第二次世界大戦や第一次世界大戦の関係者の人間は、ずっとどこの国も、ほとんどの国も政府上層部の人間としてずっと居座ってるんです。だからまともな社会なんか作れない。だから国連は淡井圭介の言ってることを、内容をしっかりと精査して、彼の言ってることの方が正しいと。それを認められる人間しか選んではならないっていうことになったんです。僕は二十歳ぐらいの頃にね、神戸市立ホテルフルーツアパークで。どうで淡井圭介のことを認識している人間、実際会ったことのある人間とかは、世界中で大統領とかになってるっていうことを、この話で理解できるでしょう。黒人初の大統領、オバマさんも確か僕に会いに来たと思います。正式会見ですよ。そういう人たちばっかりが集まって、神戸市立ホテルフルーツラバー、このバラの間だったと思いますけども、そこで集まってね。まあ、ランドマーだったかもしれませんけど、何回かそういうのもしてまして。で、その当時、皇太子殿下だった、成人様と、雅子様が正装でね、対応している以上、正式な公式会見です。そういった状況があった中で、今回のテレビ朝日の訴訟に対して、秋山弁護士2名、いつも何かテレビ局の味方して、僕の裁判、取り分、ピンハネしてたでしょ。弁護士業界からしてこれ。だから他国に入ってもらうしかない。で、2010年から、2022年までの間で、私は精神病院に、9回入れられています。1回の入院は2ヶ月と20何日。一番最後の宝塚三田病院、2022年の秋ぐらいにね、秋か冬場ぐらいに、入れられた時、目の前に現れたのはイ・ミョンバク大統領。韓国の大統領だった人間で、死んだことになっている人間。本当は日本語ペラペラ。竹島上陸した時に日本語で話してるから。日本語、流暢な日本語でね。昔、朝鮮半島と台湾と満州国を日本は併合しましたから、フィリピンもそうかも、そうとも言えるかもしれません。だからその時の人口は1億2000万人。今の国境の範囲内だと3000万人いるかどうか。少子化は49年前から始まっていまして、49年前と比べると、生まれてきている女性と男性の人の数がもう半分ぐらいになってるんですよ。だけども建築業界の暴走は止まらず、神戸市でも、
高層ビル、12階建て以上のビルをずっと作り続けていた。阪神淡路大震災が発生する前に12階建てのビルが、例えば兵庫区だったら、まあ、大体10棟ぐらい、10棟から20棟ぐらい、それぐらいしかもともとありません。それが気がついたら、軽く100棟を超えています。どうしようもありません。人が減っていってるんだから、建物は小さくなっていかなきゃおかしい。警察官の中に徹底的に証券会社と銀行とね、石破さんが今総理に選ばれてるけども、あの人もともと三井銀行はエロ業界開いていて、キャバクラ神戸の三宮でフィナンシャルグループは三井不動産とかもあるように、銀行が金貸してローンを組んで、それを担保にして金を貸してるわけですから、倒産したらその土地建物を押収しますよね。でたくさん建物余ったらそれ使ってずっと固定資産税払わされてるから金稼ぎをしようとしますね。でその時に間違った行動をするんです。で売春防止法は1956年に出来上がっていたから、それまで警察官とか検察庁とか裁判官とかそういった者たちが買収を認めてたんですよ。そりゃ第二次世界大戦発生するわと、アホの極致や。政府上層部の人間なんか、大学行ってる人間の方がアホ。エネルギーの残存量もね、分かってたら率先して自分から外国なんか行かない。自分の国ぐらい自分たちでどうにかして頑張りますって、みんなの税金使い込んで、大学生がどんな奴らかも今まで散々見てきたから知っとくわ。官民の平気で染めと金髪のバカなおるわ。喋ってる言葉遣い荒い、平気で淡井圭介に敬語なしで話する。特に二人以上でいる人間、もう言語像としては本当は分かりやすい。もう一体誰に向かって物言うとねんと、俺が本物の正当防衛やと、2対1や。先に攻撃仕掛けられたらこっちが絶対負ける。ほぼほぼ。そこから反撃なんか、ほぼ無理や。一発見入れられたら、動け。痛くて。反撃なんかできない。あと一方的に殴られる。もうこっちも47や。でそういうやつらの絡んでくるやつらの家計見ると、警察官だったりだとか議員だったりだとか大企業のだとか公務員の主査とか、もうアナウンサーの中であった、例えば宇賀夏美アナウンサーっていうものがいるけども、先ほども言いました、土曜は何するという番組でどんな口調で物を言ってきたか。家計に裁判官がおる。今日はもうその女はもう今は裁判官してないんじゃないかな。髪の毛染めていたから。僕が調停をした時にそいつが裁判官として出てきて、よく考えた子供の頃に会ってる。だから本当は神戸市兵庫区の生まれのもののはず。僕より年上。なんかすいませんとかいう声が聞こえてきたけども、しないよそんなもん。どこも誰やねんお前。まず自分の名前名乗れ。女の声や。コンピューターが声変えてくる可能性もある。ええからまず自分の名前名乗れ。どこに住んの人間や。職業は何や。今までどんな仕事してきた。それ先言え。電波で言うんだったら。宇藤アナウンサーからの謝罪の手紙なんか淡井圭介に届いてないぞ。
なぜテレビ朝日にもう一度出演させたのや。淡井圭介と大谷翔平に関してはまだ信頼関係ある。彼も淡井圭介の頭の中だとか、淡井圭介の描く未来、もともと彼がそういう風になりたかったっていう部分もあるんだけども、それで二刀流の道を開いて結果を出してる。もともとがそうです。イチローさんからして世界で一番ホームランを打ったのは鈴木一郎さんで、ホームランじゃない、ヒットの数。アメリカ人じゃない。すごい人たちがいっぱいいました。メジャーリーグの人たちで。だしそれはメジャーリーグ内だけの記録であって、プロ野球人としての記録を見たときに、ギネス記録を誰が持ってるかって言ったら、世界の中で一番ヒットをたくさん打ったのはイチローさんなんです。メジャーリーガーではありません。だから先に僕は結果を出してきましたから。他にもそうですよ、セリア A でセリア A とも言いますけども、当時僕と同い年だった中田英寿、彼が、そこへ所属していて、ローマは優勝しています。例えば確か、まあ兵庫県出身か兵庫県の高校出身だった、まあ香川真司とかもそうですけども、むしろ岡崎真司、彼なんかはイギリスの方の、イギリスかイングランドかな、どちらか忘れましたけども、サッカーの、チームでずっと下位に低迷して最下位だとか、そういうチームを優勝させています。もちろん淡井圭介の力込みですよ。それがなかったら無理ですから。頭の中を供給するっていうことは記憶障害になったりします。一時的に自分の頭を、すぐに取り戻さなかったら。まあ睡眠不足とかもそういったものの影響があるんですけども、だけども海外に行くが活躍してもそこの地域の人たちは喜んでもらいましたけども、だけどもその人生が正しかったかっていうと、それはもう答えをはっきりと言うしかない。間違ってる。もうメジャーリーグに行った日本人も、もう僕は帰ってこいって言ってる。球団がどこの球団も淡井圭介のお金を支払っていない以上、阪神タイガースだけじゃないですから。読売ジャイアンツばっかりセリーグは優勝していたから、だから他の球団、もう僕は子供の頃から、1985年阪神タイガースが初めて日本一になりましたけども、阪神タイガースがね、初めて日本一になったの。今まで2回しかないんですよ。去年と。去年も僕は日々取り組んで、しかもヴィッセル神戸の試合と同時進行で、ヴィッセル神戸の試合が行われている時間、阪神タイガースに得点は入りません。ランナーが2、3塁になったとしても、ノーアウト。なぜか、形は凡打に見えますけども、本当はヒットを打ててるんですよ。その分、得点はヴィッセル神戸の方に行きます。これがコンピューターとのハイブリッドの神がかり的な力の世界です。で、まあ僕の喋ってる音声でちょっと聞こえにくくなったかもしれませんけども、まあ、家の外の窓ガラスのところに、ね、あの鉄格子があるんですけども、まあ鉄じゃなくて、まあアルミ格子かな。まあ風が吹いてね、ずっとまあガタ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 なってたんですけども、台風25号がね、熱帯低気圧に変わって、26号がフィリピン直撃してると。で、まあ、これがこう、風に揺れて、まあまあ、こういうふうに風が吹いてるから分かると思うんですけども、風取ってるんです、神がかり的な力で。で、これは、パリオリンピックの時もそうですけども、僕はテレビのチャンネルつけたところは、絶対風が吹くんです。それ何してるかって言ったら、台風から風取ってるんです。そうしなかったら、ものすごい災害になったりするからです。一生懸命自分が働いて勉強して、家のローン組んで、で、台風で、ローン残ったままで、
家潰れたりだとか。ね。かわいそうでしょ。最悪死んでる人たちとか見てどう思います？昨日のプレミア12で台湾で開催されてますけども、現地で雨降ってたでしょ？台風から雨風取ってあげなかったら、大雨でも大洪水とか発生するときは発生するんですから。河川の氾濫。申し分のない風が吹いてるでしょ？だけど今日ね、昨日のそのプレミア12に関しても審判、外国人の人がしてますけども、もう途中から叱りました。もうこれも民法720条の正当防衛で、これでいい。丸一丸に。第三者のためにも正当防衛を使います。世界中の人のためにです。それはテレビですから、絶対ストライクゾーンに入ってきたボールに関しては、ストライクっていうコールをしなきゃならない。ボールゾーンに関しても絶対ボールって言わなきゃならない。時にはものすごく微妙な判定の時がありますよ。まあ、今のコースはどちらとも受け止めれるなっていうのは。これはあります。だけども、はっきりとストライクっていうところ、わかるところをボールって言ったり、平気で言ってました。いらない、そんな審判。はっきり言うよ。税金混じりで仕事してる以上、企業からのスポンサー料金自体が税金混ざってるの。スタジアム自体がアメリカのメジャーリーグでさえ、半分はみんなの国民の税金で作ってるんだから。ほとんどのスタジアムそう。ふざけんなよ、お前らこんなにみんなの税金使い倒して、こんなに豪勢なことしておいて。